こんにちは。エスティエスオイル交換事業部メカニックです。第2回目のオイル交換はですね、ハイエース、みんな大好きハイエースでございます。今回はこれはガソリンとディーゼルあるんですけど、今回ガソリンですね。ガソリンの、オイル交換とエレメント交換をやっていきたいと思います。じゃあよろしくお願いします。
以上で、ハイエースのオイル交換を、終了します。今回はハイエース乗用車ということで、皆さんちょっと身近な、お車ということで、ご自分のお車、愛車も、オイル交換してはいかがでしょうか。ということで、皆様よろしければですね、チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。ではまた次回お会いしましょう。さよなら。